ニーサって知ってる？今ライフプランに合わせた資産形成が大切です。ニーサは投資の利益に税金がかからない制度。積立投資枠と成長投資枠があります。併用できるのでライフプランに合わせて使えます。資産形成は長期、積み立て、分散が基本。ニーサは初めての方にもおすすめです。ニーサ考えてみませんか？